こんばんは。今日一日を頑張ったあなたへ、安らぎの時間をお届けします。今季一番の冷え込みが訪れ、窓の外では冷たい風が静かに吹いています。肩をすくめるような寒さの中、一日を終えたあなたの体はきっと少し疲れているかもしれません。そんな夜こそ心を解きほぐすひとときを持ちましょう。暖かい布団の中で静かに目を閉じて深呼吸を。冷たい空気の向こうには澄んだ星空が広がり、静寂の中で焚き火の炎が揺らめいています。今夜は冬の夜にぬくもりを感じられる静かな時間をお届けします。焚き火の音とともに少しずつ心を解きほぐしていきましょう。雪がしんしんと降り積もる静かな森。夜の帳が降りる頃、小さなキャンプサイトがポツンと佇んでいます。澄んだ冬の空には無数の星々がきらめき、冷たい空気が頬を優しく撫でていきます。テントの前では焚き火の炎がゆらゆらと揺れています。パチパチと薪がはぜる音が静寂の中に心地よく響きます。耳を澄ませば
遠くで風が木々を揺らす音や雪が枝から落ちるかすかな音が聞こえてきます。ふわりと舞い落ちる雪は炎の熱で消えてゆき、かすかな湯気を残します。冷たく澄んだ空気と焚き火のぬくもりが混じり合い、心地よい静けさが広がってゆきます。テントの椅子に腰を下ろし、そっと目を閉じてみましょう。ゆっくりと深く息を吸い込みます。冬の夜の空気がひんやりと肺の奥まで広がり、心の奥深くまで染み渡っていくのを感じます。静かに息を吐き出しながら、一日の疲れや心の中のざわめきを手放してゆきます。焚き火のぬくもりを感じながら、体の力を少しずつ抜いていきましょう。肩の力を抜き、腕の緊張をほどき、足先の力もふわりと抜いていきます。焚き火の揺らめく炎があなたの方を優しく照らし、まるで語りかけるように揺れています。ふと見上げると、冬の星座たちがきらめいています。オリオン座が輝き、北斗七星が遠くに光り、一筋の流れ星が夜空を横切ります。空は驚くほど澄んでいて、
宇宙の果てまで見通せるような気がします。焚き火の熱で頬が温まり、星の光があなたの心を優しく包み込んでいきます。と少し歩いてみようという気持ちが湧いてきます。ゆっくりと立ち上がり、雪を踏みしめながら森の奥へと歩き出しましょう。ザクザクと響く足音が静寂の中に心地よく溶け込んでいきます。森を抜けると小さな温泉宿が現れます。その裏手にはひっそりと湯気を立ち上らせる露天風呂。静かな雪景色の中、ポカポカと湯のぬくもりが広がり、まるで別世界に迷い込んだかのようです。そっとお湯に足をつけ、ゆっくりと肩まで浸かってみましょう。じんわりと体の芯から温まり、冷えていた手足がほぐれていくのを感じます。頬をかすめる冬の風はひんやりと冷たく、それがより一層お湯のぬくもりを際立たせます。遠くの方で焚き火の音が聞こえてきます。
パチパチと燃える薪の音がまるで優しく語りかけるように響きます。目を開けると夜空には無数の星たちが瞬いています。お湯の表面にも月の光が静かに映り込み、ゆらゆらと揺れています。ゆっくりと深呼吸をしましょう。冷たく澄んだ冬の空気が体の奥深くまで広がります。ゆっくりと息を吐き出しながら余分な力を手放していきます。体の芯まで温まったらそっとお湯から上がり、柔らかな湯気をまといながら再び森へと戻ります。雪道を歩き、キャンプサイトへ戻る頃には体の奥からポカポカとした心地よさが広がっています。焚き火はまだ静かに燃え続け、テントの中はふんわりと暖かい空気に満ちています。寝袋に身を沈めると包まれるような安心感がじんわりと広がります。外の静けさと焚き火のかすかな音が心地よいまどろみを誘います。
遠くでフクロウが鳴き、森の静寂が夜を包み込んでいきます。テントの入り口を少し開けると、そこには満天の星空が広がっています。雪に反射する星の光がまるで銀の世界を作り出しているかのようです。流れ星が一つまた一つと横切り、静かな森の中で光の物語が紡がれていきます。焚き火のぬくもりと森の静けさに包まれながら、ゆっくりと体の力を抜いていきます。心は穏やかに、まるで静かな湖の水面のように落ち着いていきます。焚き火の揺らめく光がまぶたの裏側で小さな星となり、優しくきらめいています。この静かな夜に身を委ねましょう。寒さは遠のき、心は深いぬくもりに包まれています。ただ、この穏やかな空気の中でゆっくりと心地よい眠りへと落ちていきましょう。おやすみなさい。